皆さんこんにちは、ほっしーです。今日も飯までやっていきましょう。今日のはですね、今週で FC ジャーニー24イベント終わるんですけど、多分そのタイミングで C イベントが来るということで、その C イベントについてお話ししていこうと思います。で、この C イベントに関してはなんで情報わかるかっていうと、韓国版の FC モバイルの方で1週間早くこのイベントが始まっていて、まあ、その情報を元にお話ししていこうかなと思います。まだ日本版では出てない情報なんで、ネタバレ見たくないとかいう方はこのタイミングで動画閉じるのがいいのかなと思います。もし今週から何が始まるんだって気になる方はね、ぜひ最後まで見てくれると嬉しいです。では早速見ていきましょう。では早速お話ししていくんですけど、今週から始まるであろう新しいイベントの名前がセンチュリオンズ24ということで、出てくる選手はこんな感じですね。で、この画像に関してはね、ツイッターの方で上がったのをもらって出してるんですけど、翻訳までしてくれてると。130の OVR でネスタ、ジダンとかマルディーニ、シャビ、129ではプジョル、ロベカル、ネドベド、トレゼゲ、カントナとなってます。あとは多分ファンバステンなのか、これバンバステンって。他はサネッティとかプシカシュ、テイドルフ、プティ、リケルメ、ブランとか。でもちろんね、現役選手も出てくるんですけど、現役選手ラインナップこんな感じですね。ベリンガム、ムバッペ、ミリトンかな、これバルベルデ、ポケ、カンセロ、ラモス、リュティガー。結構ね、フォーオーベアルできますね。127、126なんで、まあ、ぜひね、これ見て欲しい選手いたら狙ってみるのがいいのかなと思います。で、今回のイベントを進めていく上で獲得できる目玉報酬としては、122のトレゼゲ、カントナ、これがどっちも手に入るのかな、もしかしたらどっちかかもしれないんですけど、手に入ります。今回ね、面白いのがそのスピードか決定力かスキブが選べるみたいな、まあ、あくまでこれ韓国版なんで確定じゃないんですけど、もしかしたら日本版でもね、同じ仕様で来るのかなと思います。まあ、Cイベント情報はそんな感じですね。またね、今週の木曜アップで開けたタイミングで生配信しようと思うので、ぜひね、皆さん来ていただけると嬉しいです。はい、ちょっと今回はね、Cイベント情報をお話ししていったんですけど、どんどんと選手が来るな。今回 TOT は130やべえとかしたのに、もう130レジェンド来たんで止まらないわ。で、個人的にね、今回狙ってる選手というか使ってみたい選手はネスタとマルディーニ。これ強そうだよな。特にマルディーニね、もう最強サイドバックとしてこのゲームに君臨してるんですけど、久々ね、後部である来たんで、確か今まではね、124が最高だったんで130更新は熱いと。ただね、マルディーニ激レアすぎて、だいたいいつもね、値段跳ね上がるんで、それだけ心配。でも130なんで欲しいよな。あとはネドベドも楽しみ、129で、イタリアサイドハーフなんでこれも強そう。あとはジダンも楽しみですね。130のオブヤーで来ていて、かなり人気の選手で強いですし、現在ね、125のジダンが最高で、そっから5更新。確かそのジダンがね、ルーレット持ちだったんで、その個人技もダブタできたらかなり熱いし、これも能力気になりますね。現役選手に関してはベリンガム、ムバッペ、やっぱこれがね、気になるかな。この2選手ね、 UTOTY で来てるんですけど、ちょっとね、130高い方とかはこれ狙ってもいいのかなと思います。で、ベリンガムもね、 UTOTY はルーレットだったんで、このベリンガムダブルタッチできたら激アツ。ダブルタッチだったらマジで獲得目指す、使いたい。で、あとはミリトン、今年来なかったんですけど TOTY で、去年の TOTY ベスト11の時はめちゃくちゃ使いやすくて強かったんで、約1年間お世話になって、なんでこれもね、127で来るんで強そう。他にはバルベルデ、これもね、 CM でいつも強い能力楽しみ。あとカンセロか、これもね、サイドバックとしてはかなり強いんで、活動量が両方こうだと熱い。あとはリュティガー、これもね、スペシャル高いセンターバックなんで、ゴールで来ると激アツかなと思います。あとはね、キーパーだとクルトワがね、126で来るっぽいんで、これいいね。まあ、スキブ次第ですけど、これね、乗り換えてみてもいいのかなと思います。現役選手はね、そんなもんかな。で、このイベントね、トレゼゲ出てくるんですけど、今ね、俺トレゼゲイーレジェ頑張ってます。あの X とか見てる方分かると思うんですけど、かき集めてるんで、トレゼゲ今ひたすらに。でも一応ね、昇級に関しては136までいけるし、結構進化素材もね、集めてます。はい、こんな感じね、めちゃくちゃ買ってる。まあ一応こっからね、昇級で10枚使うんでがっつり減るんですけど、多分それでも10何枚余るんで、まあ、進化2とか3にはなってくれると嬉しいけど、ほんとね、そのイーレジェ何にするか迷った挙句にトレゼゲにしました。本当はね、
あのカルロス・アルベルトとか、あとイアン・ライト、この2枚がね結構強くて迷ったんですけど、もう128までなったしね、トレゼケに関しては。なんで、うん、まあしょうがないかということでトレゼケにしました。多分トレゼケもねめちゃくちゃ強いと思います。これ136カードかっこいいもんな。金ピカ逆足ゴンになって、この能力ねめちゃくちゃ強い。スキルもいいんだよね、パワフルっていうのが。でもちろん個人技ダブルタッチだし、特性6個持ちでしょこれ、弱いわけがない。でその迷ったねカウロサルベルト、これも強いんだよな、めちゃくちゃ。スキルグラディエーターでさ、能力やばすぎ、マーキング241でセンターバックやんこれも。でダブタじゃん、迷った、めちゃくちゃ。あとはイアンライト、多分ライトはねドリブルがやばいと思う。これ一瞬240、243、決定力246で、でこのドリブル能力に加えて低身長ダブルタッチ特性、これね最強だろうね。なんでほんとね、ライト、カルロス・アルベルト、トレゼゲ、何度もように迷ったんですけどトレゼゲにしたと。もうね従れないんで、トレゼゲしっかり育成して使っていこうと思います。今ねこのジーコゲットして使ってるんですけど、めちゃくちゃ強い。ただここねトレゼゲ入っちゃうんで、まあ、ジーコと変えて、あとはねリバラ、この選手も買ったんですけど、ここジーコに変えて、控えはジーコ、三笘、デンベレと、多分そうなると思います。イレジェに関してもね動画の方で昇級だったりとか進化育成頑張っていこうと思うんで、ぜひそちらも楽しみにしていただけると嬉しいです。もしねトレゼゲファンカードゲットした方は、どんどんね市場流して、めちゃくちゃ買ってるんで今お気に入り選手入れて、余ってる方は売ってくれると嬉しいです。またね質問があればコメント欄 DM でよろしくお願いします。ということで今日の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。